はい、どうも、ジェイキャチャンです。今回なんですけども、ビーズライブジムプレジャー2023スターズ、愛知公演の会場に来ました。僕、愛知公演はちょっとライブ行かないんですけど、静岡のね、スタジアム公演に僕は行くんですけど、グッズをね、先に買っとこうと思って、愛知会場の方に、ね、来ちゃいました。ということで、今からグッズガチャガチャ、スターズカフェ、並んでいきたいと思います。今10時半ぐらいです。思ったよりなんかまだ人数が少ない気がするんで、順調にいけそうかなっていう気がします。今日は愛知公演2日目なんで、1日目の方が多分グッズがねやばかったと思うんですよ。販売開始時間からもずっと2時間待ち3時間待ちみたいな感じだったらしいんで、今日はねそれよりはまだいいんじゃないかなと思います。とりあえずポテチが欲しいんで、スターズカフェ先に行こうかな。カフェで飲み物とポテチ買ってからグッズ売り場並びに行こうかなと思います。スワトライアン、いや、いいね、めちゃくちゃかっこいい。あ、全然空いてるぞ今日。まだよかった。ああ、やばい、全然ガラガラじゃなかった。全然こっちに待機列あったわ。裏に待機列がクソありました。こっちがカフェです。カフェの方が怖いんで、とりあえずカフェ並びたいと思います。コーヒー買ってきました。いや、ポテチに1時間並んだ。あ、コーヒーうまい。なんかすっきりします。夏っぽくてちょうどいい感じです。やばい、人がめっちゃ溢れてきた。グッズ列が比じゃないぐらい並んどる。やばいな、これ。グッズ購入希望のお客様はすべてこちらの待機列に並んでいただいております。外に出されました。4列でお願いします。今11時半なんで、何時間並ぶんでしょう。頑張ります。4列でお願いします。ガチャガチャやってきます。お疲れ様ですね。ありがとうございます。ありがとうございます。結局2時間並んで買いました。こちら国際展示場ですね。スカイエキスポ、フードコートもある。すごくない？めちゃくちゃ充実してるやん、施設が。はい、グッズ買ってきました。めっちゃ可愛くない？国際会議場がさ、めっちゃ涼しくてめっちゃ広いの。あれ、ライブ前もへばらなくてめっちゃ便利だね。びっくりした。買いました。いきます。よっしゃい。スターズプレジャーアクリルホルダー、よっしゃ。ネームプレート、よっしゃ。2個目や。これ誰かと交換しよう。よっしゃ。アクリルスタンド多いな。アクリルスタンド、これはかっこいいね。これはかっこいいかも。最後、よっしゃい。リストバンド、プレジャー、なかなか欲しいの当たらんな。チャーム探してる人がいて譲れることになりました。かぶったもの交換できるっていいね。もう2時半やもん。それしんどいよね。あ、はいはいはい。とんでもない。申し訳ない。いやいや、全然。めっちゃ被ってさ。あ、本当ですか。これでいいっす。あ、はい、ぜひ。いや、楽しんでください。ありがとうございます。いらっしゃいませ。さっきね、セントレア行ってきたんですけど、今日日曜日じゃんね。どちゃくそ混んでた。いつものセントレアのお客さんプラス、今日ビーズのライブの人が来てるから、もう半端なくて人が。せっかく着替えたのにもう汗だくになってきましたよ。で、結局スターズカフェに1時間並んで、グッズに2時間並んだのかな。そう、グッズに2時間並んで、なんだかんだ言って5時間ぐらい折れましたね。でもこれでね、静岡特に急ぐ必要もないんで、頑張る必要もないんでね。静岡とかで2時間も待ちたくないからさ。しかもスタジアムだから人数多いじゃんね。多分もっと並ぶと思うんよね。ガチャガチャ1箇所のところでバーって回したんですけど、やっぱ結構偏りがありそうっすね。あんなに限定チャーム出ると思わんかった。限定チャーム言うて俺いらないから、今日さ。でも今日来てる人たちからしたら限定チャームめちゃめちゃ欲しいじゃん。 Twitter でね、すぐ返信くれて助かりました。欲しい人の手元にね、欲しいグッズが行き渡るっていうのがやっぱ一番いいんで。で、やっぱ案の定さ、スターズカフェのポテチのやつは売り切れてて、僕やっぱポテチ先に行って正解でしたね。グッズ先に並んでスターズカフェ行った方がいたんですけど、その方は
朝8時半とか朝8時に並んでギリギリグッズ買ってスターズカフェ行ってポテチギリあったぐらいだったらしいんで、普通に販売時間とかに並ぶんやったらもうスターズカフェ先に行かないと、まあ、ポテチは食べれないですよね。どう考えてもポテチが一番なんか数少なそうだったもんね。限定品やし、まあ、ポテチ第一優先ですよ。あとメモリアルプレートか、メモリアルプレートは結構さ欲しい人そんないないと思うから、本当に欲しかったら早めにグッズ並んだ方がいいけど、あとやっぱりね35周年やってるんで、もうお客さんの層がねだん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 やっぱね年重ねていくいい年代に入ってるんですよね。今日まだ曇りだったからいいけどさ、まあ死人出てもおかしくないよね。今日まだこんな曇天でよかったよ。もっとおじいちゃんおばあちゃんぐらいの年の方とかいるからさ、そういうとこを配慮しながらね頑張って運営も考えていかなくちゃいけないんで結構大変ですよね。まあ、結構あのグッズ並んでる時さ、グッズ販売開始と同時にシステム障害があったらしくて、なんかあのクレカとかペイペイみたいなああいうのが使えなかったらしいんですよ。だから1時間ぐらいもうずっと列進まなくて、あれがなかったら多分もうちょっと早くグッズ買えたと思うんだよね。で僕が買いに行った時もペイペイとかは買えなかったんで、だから QR コードが読み取れなかったんですって。電子マネー系は多分できなくて、で全部クレジットカードで決済してたんで、今後電子マネーで購入考えてる人はちょっと考え直した方がいいかもしれないですね。せめてクレカにした方がいいと思います。あと現金ね、クレジットカードもさなんだかんだ決済してる時間だったら現金でやった方が早いよねきっと。スターズカフェも電子決済やもんね、クレカが電子決済しかダメなんで、もう最初現金でいけるかと思ったんですけどスターズカフェ、そう現金ダメだったね、あれもちょっとびっくりしたわ。まあ現金が一番いいんじゃない、やっぱり分かりやすいし、だってどうせさ買うグッズ決まってるやん、これ買いたいっていうグッズは決まってると思うからさ、もうそのちょうどのさお金用意してさ、もう封筒に入れて持ってった方がええんちゃうって思うけど、一番楽じゃない、あっちのスタッフの方も。というわけでね、今回はビーズの愛知公演2日目の様子をお届けしました。静岡のエコパスタジアムの1日目にねビーズライブ参戦しますんで、もしねこの動画見てくれてる人で静岡参戦するよって人がいたら仲良くしてください。ガチャガチャ交換しましょう。静岡エコパは9月ですからね、まだ1ヶ月以上あるんで、しっかりね健康を保って元気にね静岡旅行とエコパスタジアムのプレジャーをね楽しみたいと思います。で今回はこれで終わります。静岡で会いましょう。